今週もね、出社なんですけども、ここは丸の内ですね。丸の内、もうすぐ丸の内中通りっていうところで、後ろの方向に映ってるのが皇居、映ってるか分かりませんけど、いや今ね、地下鉄から二重橋前駅から階段登ってきたんで息が切れた。こんな感じです。今日ね、天気がいまいち、雨が降ってないだけマシですけど、朝は降ってたんでしょうね。道路が濡れてます。厳しそうだけど、音声どうなの。すごい風だな。これあるかもしれないな。もふもふつけようかな。ちょっと風が強いかもしれない。すごいもふもふつけるのに苦労しちゃった。これあんまりもふもふ使わないんですよね。このゼンハイザーのね MK200 結構優秀で、そこそこの風だったらね、もふもふなしでいけちゃうんで、あんまり使ってなかったんですけど、さすがにそのビル風が強かったんでつけました。これ清水も綺麗になりましたね。そしてエルメス、やっぱ便利ですね。オズマアクションがすごい。もうこれも2年になりますね。本当にこの動画始めた時に、その動画に向いたやつを1個も持ってなくて、富士の XE1 と X70 かな、まあ、なんとかフル HD の動画を撮れたんですけど、全然動画向けのおまけ程度の動画機能しかなかったんで、それでね、ちょうどちょびっとだけセールしてたこのオートマーションを買ったんですけど、2年経っても全然使えてます。全然不満もないですね。音声だけ不満だったんですけど、このね、外部マイクアダプター、つけてMK200 をつけてからね、音声もまあ合格点かなっていうところで非常に満足しています。おお、すっかりファミマがなくなってるな。もうバナナクリームドーナツでいいかな。もう、そうですね、これでスコーンもいいけど、スコーンもいいですよね。スコーンかな。あ、でもこの、あ、いいです、そう、大丈夫です。確かにね、この辺も。サラエボ？そう、サラエボね、サラエボです。ちょっと前くらいにね、教師ビンビン物語1あれをね、ちょっとハマって見てたんですよ。このシャンテ前の公衆電話、ほんとね、10年ちょっと前くらいはほんとドラマと同じ赤いね、なんかポップな感じの外国風のね、公衆電話ボックス2つ並んでたんですけど、クレヨンしんちゃんが落ちてる。にゃん、にゃん。
ちょっとね、内蔵マイクで撮るテストをするために人気のないコーナーで喋ってます。どんな感じで撮れますかね。ちょっと楽しみです。あのファイナルカットプロに新しくアップデートで入った声の分離っていうのがね、すごく良くて、もう1個前の Vlog から全編使ってるんですけれど、まあ、内蔵マイクでどんぐらい撮れるのかなっていうのもテストです。結構ねバスタブル代わりに大きめのフェイスタブル使ってるんですけど、そろそろ新しいの買おうかな。ちょうどいいかもしれない。80センチってなかなかじゃないかな。あんまりね厚手だと乾きにくいんで、これぐらい買ってってみようかな。はい、これねワイヤレスでマイクで撮った音声です。ちょっと内蔵マイクに切り替えてみます。これで内蔵マイクになったはず。違いありますかね。こういうのもいいですけどね。だったらなんだろう、 Google Nest Hub とか、何でしたっけ、 Amazon Echo Show とかでもいいですよね。あっちの方がいろんなことできて。山陽線のランニングシューズが欲しいんですよね。でもちょっとお前かっこよくねえなこれ。アマゾンでいいか。バーガークイーンも新しくオープンしたんですよね。ちょっと発展してる。ちょっと新しくできたサイゼリアに行ってみます。炭酸水、あれ炭酸水、ペペロンチーノ届きました。美味しそう。いただきます。今日はこんな感じのランチです。食べてみようか。 卵が入ってる。うん、あ、美味しい。そういうわけでカプチーノをお代わりします。ちょっとね、今回学びましたね。前回か、意外と同じとこで撮っててもね、ホワイトバランスが変化しちゃうんで固定にしてます。結構ピーク時間がね、外したサイズっていうのは手軽でいいですね。結構ほとんど両手の輪郭になる予感。ちょっとね微妙に風が吹いてるんで、多分内蔵マイクだと風切り音は入ると思うんですけど、まあ、あえてねそのシチュエーションでテストしています。どんな感じになるんですかね。楽しみですけれど、まあ、これでねこのまま使えるようになるとかなりコンパクトな装備で、取り歩きできますね。すごく期待しています。まあ、とはいえねこのワイヤレスマイクあるんでね、これを使えば、よりね確実に風切り音とか防げるしいいんですけどね。まあ、でもこれバッテリーがねあるうちはこれを使って、まあ、亡くなった時の緊急避難的に内蔵マイク使うってことも考えられるんで、まあいろいろ便利になりますね。どうなってんだ。人があんまりいないエリアなので、マスクなしで撮っています。先ほどと同じで内蔵マイクで撮ってます。風も、まあ、少しあるんで多分確実に内蔵マイクだと風切り音入るかなと思うんですけれど、どうですかね、どれぐらい軽減されるか楽しみです。これでかくないですか。超でかい松ぼっくりなのかな。奥さんが拾ってきて、
ね、冷凍して蒸し乾かないようにしてからもう1ヶ月以上乾燥させてるやつなんですけど、壊したら怒られるのでちょっと緊張しますけど、軽いな。